するしない？それでは今回の麻雀の匠ご覧ください。曲開始です。皆さん手配を開けてください。ドラはローワン、白鳥さん、シャーチャです。はい、ここまで2万点台全員がね飛び抜けることもなく、そうですね、はい、1周経ちました。うん、ナンバになったんですけど、何かご意識でもって変わるところあります？いや特にないです。変わらず、はい、今回の手はドラもない形ですけれども、うん、まあ、形来た、ピンズで一面ズドラ来ましたよ。やってきて、しかもパワーがいるので一応ね、はい、もう使える形でもある。そうですね、遠くに6、7、8だったりも見えますか。うん、そうですね、うん、まあ、1万円いらなそうな端っこの E ピンを切ります。やかやかさんたら、まあそれはそれで嬉しいんで、はい、うんうんうん、やっぱりあの面前であのリーチ前提でテイクみたいですよね。やかやかさんにも嬉しいんですけど、はい、まあ、泣いて上がるよりやっぱり僕本当にその勝負、うん、そのハンチャン単位でもそうなんですけど、やっぱ勝負が決まるときってリーチして積もるときだと思ってるんで、そう、なるべくできることならば、はい、今ね何か先に1枚切られて合わせていきましたね。はい、これもねチュンから切ったりするパターンもありますよね。あの安全牌らしき難を抱えて攻めの姿勢ですね、切り順としては。はい、そして親ももう何合わせてきましたしね。うん、来たよこれは。みんなやる気がある。行きます。はい、チュン行きます。これやばくないですか実際打ってる時も来たぞ、やばいぞこれって。こういやもう一気にやれるでしょこれはいいですね、うまく伸びていっている。これはやる、これは前に行く行けそうだしとか言ってるとね、リーチ入ったりしますからね。そうそうそう、うん、だけどこれは結構ここまででも皆さん自然だ。あ、もぎります。このパーピンはもういいですか。そうですね、あのピンズは2メンツで、はい、あとは想像横に伸ばしてとか、うんうん、まあ、重なったら重なったでこの質問使えるんで十分ですもんね。はい、先に引きたいのは、うん、一番ネックなのは G1 ですか。そうですね、G1 ですね。どういう形になっていくか。つもぎります。この9はつもぎりなんですね。そうですね、やっぱ6、8、9ってまあ機能してないんで、まあ、9万はいらないですよね。うん、やっぱ手広くいくんだったら9万打つのが正解かなと。やっぱりこう前向きにいった時は白鳥さんかなり目いっぱいに手を、はい、そうなんですよ、パンパンにして、今まではもう40目ぐらいから、はい、もう老後のこと考えて生きてきたんですけど来た今はもう来たぞ、どんどんいい時こそ声が小さくなるんですね。不思議なタイプですね。はい、やっぱりどうしましょう。これってもうここの高くしたいんで、ここのターツはなるべく外したくなくて、ドラ重なりかチーマン引きはもう絶対見たいんですよ。はい、そうなった時にもう一ターツ必要になることがあるじゃないですか。はい、その時にやっぱり6に絡む瞬津よりも端っこの3に絡む瞬津の方が強いんで、僕はここでローソーを打ちます。うん、もう3色は見切る。はい、うん、最後の上がりやすさを考えた時にっていうことですよね。そうですね、はい、うん、例えばドラが重なったりした時は6にくっつくよりも3にくっついた方が端っこの待ちになりやすい、上がりやすいで、ここで3色は見切ります。3と6どちらから切るかでね、安全度もねやっぱり真ん中の6の方が、うん、あの危険度が高いんで、はい、3残した方がいいと思います。赤も入ってますしね。はい、これなこういうのあんのよ麻雀はさあ持ってきた牌は、こんにちは、どうしましょう。こうなった時っていうのはまあでもね、あのピンズが5、6、7、8ピンって持ってて、うん、意外とこう伸びてるように見えるんですけど、自分で結構周りを使っちゃってるんですよ。ローピンが2枚自分から見えてて、チーピンが2枚見えててっていうのがあるんで、はい、相当使いづらいかなと思うので、ここは
僕はパーピンを切りたいなと思います。スライドですか。そうですね。いいですか、切ってお願いします。あの時のパーピンはつもぎりで、今手出しパーピンが入りましたからね。はい、周りから見たら何かこうピンズは持ってそうですよね、上に。そうですね、チーマン切られた先にあとまだ見えてないのがチーマンは3枚。はい、一番引きたいのはチーマン。ドラですよ、ドラ。こうなった時の切り順というのはまずは難しいですね。あのやっぱりドラの、ドラを固定するパーマン打ちっていうのがあると思うんですけど、あの3万にくっついても待ちは弱いんですよね今回。2万、あ、自分であんこで、はい、なんで3万まで1枚、はい、あの3万からいきたいなと。9万も切っている形ですけど、はい、ただ9万引き戻してペンチーマンリーチいこうと思ってるので、はい、3万切ります。なるほど、はい、さあここでリーチの声、数ピンを切って曲げてきたのは下茶ですね、はい。どこまでも行きます。いや、これは行くでしょう。はい、ドラさんですよ俺いや、問題はテンパイがどう入るか。まずテンパイが入るのかどうか。いや、これは、はい、切ってましたけどいいですよね。これでパーマンを切って手広く行きます。ピンズと、あ、このカムバックは受け入れるわけですね。これはしかも現物のパーマン切りつつ、確かにまず一発もね回避できましたね。はい、恐るほどにこうパーピンがやってくる。でもあの時のピンズの時と話が違いますもんね。違います、これはもう話違う。すごいですね、さっきと同じなのにピンズの形は。さあどうだ、これは攻めます。はい、取ってはいない牌ですが、はい、自分が戦うためには切らなきゃいけない牌、はい、前向きです。あとは追いつくか。大体このくらいの基準ですよね、僕がそのリーチに押し返すっていうか無筋切るとき、赤ありの麻雀で。さあどうだ、マジテンパんないんだけどどうする、怖いんだけど。そろそろ、さあ持ってきたのはバースを切れる候補というのは、うん、まあ、ソーズかピンズ、うん、まあ、まだ通ってる筋も、あの、あ、通ってる筋も結構少なくてっていうのはあるんで、うん、打ちますね、このパーソーは打ちます、うん、さあこのパーソー当たり、リーチ思うも裏8000点の報酬となってしまいました。いや、すごくいい形だったんですけれども、はい、追いつかず先に当たり牌を掴んでしました。では皆さん手牌を開けてください。親も後継のインシャンテンで、子供はテンパイですか、リアンですか、はい、うーん、みんないいですね。そうですね、あの、まあ、ここはあの E マンは打ってたんで、はい、まあ、ここはねテンパイ確定だったらここもちょっと引く可能性もあったかなと思うんですけど。あ、そうなんですか。うーん、ちょっとね、そのもうマンズで当たるとしたら大体なんかスチーマンぐらいかなというような感じで、自分でパーピンがもう4枚見えちゃってるんで6球ピンとかもないような状況じゃないですか。だからソーズ相当きついんですよ。だけどまあロースを切ってるからパースいっちゃうみたいな、ドラさんでいっちゃうみたいな、今回の手はしっかり戦うべきでだという判断ですからね。うん、そうですね、まあ、ただそのピンズやソーズにくっついても街がそこまで良くなるのが、まあ、リャンソーとか引けばね、イスソーはそこそこ良さそうとかね、ほんで、まあ、これは行く手だったんですか ね、 ね、見えないですし、うんうん、結果としては苦しい、ね、8000点報酬になりましたけれども、はい、ギリギリですね、ここ最後の一つは紙一重ですね。そうですね、うん、まあこうなるんじゃないかなと思います。はい、はい、この後巻き返しになるのか、はい、親も残ってますか、ね、頑張ります。はい、ご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。